くよです。葵だぜ。さてつくよよ、最近は映画の話をすることが多くなってるな。映画が好きな私にとっては嬉しい流れだよ。見てくれる人も多いし、映画ってやっぱり愛されてるんだなって感じるよな。うん、ってまさか今回もまた映画の話なの？ああ、また大失敗した映画を紹介しちゃうぜ。ただ今回は映画を作った制作会社が倒産や消滅しちゃうほど失敗したっていう映画をご紹介だ。ほほう、失敗っていうレベルじゃ済まなかった映画ってことね。そうだ。それじゃ早速始めちゃうぜ。オーケー、お願いします。まずは2009年に公開されたアトムだ。この映画は手塚治虫先生の大ヒット作。あの鉄腕アトムが CG アニメでハリウッド映画になった作品だぜ。おお、鉄腕アトムってハリウッド映画になってたんだ。監督はデビッド・バワーズ。アトムはフレディ・ハイモア。天魔博士はニコラス・ケイジと声優もこれぞハリウッド映画っていう感じで。日本語吹き替え版ではアトムの声を上戸彩さんがやっていたりもしたぜ。さすが世界の鉄腕アトムね。ストーリーはどんな感じなの？あらすじはこうだ。最初の舞台はロボットが全ての世話をしてくれる空中都市のメトロシティ。ある日、科学省長官天魔博士の息子であるトビーが実験施設に潜り込み、事故に巻き込まれて命を落としてしまう。ほうほう。悲しみに暮れる天魔博士は息子の姿と記憶を宿したロボットを制作するが、所詮はロボットで息子の代わりにはならないとそのロボットを追い出すことに。そして地上に降りたロボットは自らがロボットであることを隠してアトムと名乗り、地上に住む人間たちと暮らし始める、っていう感じだ。へえ、なんだか面白そうね。映画を制作したのは香港のイマジアニメーションスタジオっていう会社で、その制作会社はドリームワークスやピクサーと同じぐらい技術力を持っているとも言われ、主に CG アニメ映画の制作や配給をやっていたところだ。そしてそんな制作会社がミュータントタートルズの作品で勢いをつけて、ハリウッドに進出したのがアトムだった。ふむふむ。だけど興行的には大失敗。制作費は当初の予定を大幅に超えて6500万ドルにまで膨れ上がり、興行収入は4000万ドルという結果で2500万ドルの赤字を叩き出すことになったんだ。どひゃー、大赤字じゃないですか。でも鉄腕アトムなんて、世界的に有名だし、どうしてそんなことになっちゃったんだろ。赤字になったのは制作費が大きくなってしまったことが一番の原因となるが、公開後に映画の評判が悪くて興行収入を伸ばすこともできなかった。その原因としてまずは映画に登場するアトムの見た目が、原作と全然違って普通の洋服を着ていたんだ。これは確かに違和感がすごい。そんな感じになったのは日本側と制作側に意見の相違があった結果で、日本側はもちろんアトムのイメージを守りたいから、それじゃないってなったんだが、アメリカの制作側は興行的に成功させるために、裸のアトムを登場させたくなかったという。さらに当初はアトムの顔の作りまで違っていて、鼻が原作のように丸い感じじゃなくて尖っていたそうだ。顔まで違うのはさすがにアウトでしょ。さすがにな。だからそこに関しては、制作側が日本側の要求を受け入れて丸い鼻に変更となったんだけど、コスチュームも違うし、アトムの能力を説明する場面もなかったりで、これはアトムに似た別物だ、という声も多く上がることになったんだ。でもアクションシーンとかはさすがに派手だったんでしょ？いや、それが全然そんなことなくて、原作をよく知る日本人からは特に不評だったようだ。そして大赤字となった制作会社のイマジアニメーションスタジオを抱えていた。イマジグループは、映画が公開された翌年の2010年に、アメリカにあった会社やスタジオを閉鎖すると CG アニメの制作事業から完全に撤退し、次回作として予定されていた科学忍者隊ガッチャマンの CG アニメ映画も、制作がストップすることになったんだ。一つの映画で会社がそんなに傾いちゃうこともあるんだねー。ガッチャマンの CG アニメなんて絶対面白そうなのにな。ほんとだよ。残念すぎる話だわ。それじゃ次行くぜ。お次は1987年に公開されたアメリカ映画、スーパーマン4最強の敵だ。この映画は監督がシドニー・ジェイ・ヒューリーで、主演はクリストファー・リーブだぜ。それってクリストファー・リーブがスーパーマンをやった最後の作品よね。さすがつくよ、よく知ってるな。私のおばあちゃんがクリストファー・リーブのこと大好きで、小さい頃子守歌の代わりに、クリストファー・リーブのかっこよさを耳元で熱弁されていたんだよね。おいおい、とんでもない育ち方をしてるな。そんなの軽くホラーだぞ。そうかな、でもおばあちゃん言ってたなぁ、スーパーマン4はひどかったって。そう、ストーリーは米ソ冷戦の中でスーパーマンが、世界中の核ミサイルを宇宙に捨てようとするが、打倒スーパーマンに燃える敵がニュークリアマンってやつを誕生させ、そいつがスーパーマンに襲いかかるっていう感じだったんだけど、
完全に失敗作だと映画は酷評されたんだな。月面でスーパーマンとニュークリアマンが戦うシーンが特にひどかったらしいね。ああ、そのシーンは宇宙空間に見せるため黒い布を貼って撮影されていたが、その黒い布にシワが寄ってる様子が何度も確認できちゃうという仕上がり具合だった。そして撮影だけじゃなくて敵も全然最強な感じがせず、キャラ設定から撮影まで全てがひどい作品だと言われていたぜ。そんな感じになったのは予算が少なかったのが原因だったのかしら。そうだ。制作会社はジャンクロード・バンダムや、シルベスター・スタローンが主演のアクション映画を作っていた。キャノンフィルムズっていうところで、その会社が規模をさらに大きくするため、スーパーマンの制作権を獲得したんだが、その時はもうすでに会社の経営が傾いている状態で、低予算でスーパーマンを制作しなければならない状態になっていたんだ。キャノンフィルムズなんて地獄のコマンドとかデルタフォース、地獄のヒーロー、なんかも有名なのにそんな状態になっていたなんてちょっと意外だよ。1980年代はロボコップやターミネーターなど同じく低予算で作られた映画が、ヒットした時だったが、スーパーマン4は予算がないせいで、前作までのベテランスタッフも集めることができずに、ただただしょぼい作品という結果になったんだ。映画を見た人たちはどんなことを言ってたの？完全に小学生低学年向け、低予算だとこんなにも違ってしまうのか。悪役がひどい、本当にひどかったなどと散々な言われようだったぜ。本当に散々すぎるわね。ただ低予算といってもその制作費は1700万ドルだったけどな。その辺はさすがハリウッド映画って感じね。そして興行収入は1500万ドルで200万ドル近い赤字となったんだ。ちなみに前作までの興行収入は1作目が2億5000万ドルの黒字、2作目が5000万ドルの黒字、3作目が2000万ドルの黒字だったぜ。そして3作目までは制作費も多かったと。ああ、3作目まではそれぞれ4000万ドルから6000万ドルぐらいかけて作っていたしな。だから1700万ドルでも低予算だと騒がれたってわけだ。なるほどねー。それで赤字を叩き出しちゃった制作会社はその後どうなっちゃったの？キャノンフィルムズは1994年に倒産し、アメリカで老舗の映画スタジオである、メトロ・ゴールドウィン・メイヤースタジオに統合されたぜ。あのライオンが吠えるオープニングでおなじみの映画会社ね。そうそう。あれって CG もない時代から本物のライオンを間近から撮影してたんだよねー。それじゃ CG ってことでお次は2001年に公開されたファイナルファンタジーだ。ああ、そんな映画もあったねー。この映画は大人気ゲームのファイナルファンタジーを映画化したもので、ゲームを作ったスクウェアがハリウッドと協力して作った作品だぜ。それってハリウッドからオファーがあったからなの？いや、そうじゃないぜ。スクウェアの方が映画を作るぞってなったんだ。というのもスクウェアはゲームを映画のような映像にしたいという思いを以前から持っていて、映画への憧れみたいな気持ちから、ファイナルファンタジーを映画化したいと考えていたんだ。へえ、そうなんだ。そして原作、脚本、監督すべてをファイナルファンタジーの生みの親とされる、坂口博信さんが担当し、スクウェアのゲーム制作スタッフがハリウッドと手を組んで、フル CG の超大作映画を作ることになったんだな。確か映像がめちゃくちゃリアルで話題になってたよね。そう、登場人物たちは毛穴まで詳細に書かれていて、まるで実写映画のようだと言われていたぜ。だから制作期間も長期間となり、制作がスタートしたのは映画が公開される5年前の1996年だったんだ。お金がたくさんかかるからハリウッドと手を組んだのかな。さすがつくよ、そういうことだぜ。スクウェアは事前に制作費が大きくなるだろうと予想し、その資金を回収するためにはハリウッド映画として世界中で公開する必要があると考えたんだな。ふむ、でも今回登場しちゃうってことは。そう、だがしかしってやつだ。ハリウッドと手を組み5年もかけて作ったのに結果は大失敗。興行収入は世界で8500万ドルほどになったが、制作費が当初の予定よりも2倍ぐらい増えて、1億3700万ドルとなっていたから興行的にはとんでもない赤字になったんだ。5000万ドルの赤字ってやばすぎる。なんで制作費がそんなに増えちゃったの？映画を制作していく中で脚本を作り直したり主人公を変更したりと、制作がスムーズに進まなかったことも原因だったそうだ。実際のところ映画の公開も最初は2000年の予定だったが2001年に延期となっていたしな。そしてアメリカでは日本よりも3ヶ月ほど早く映画が公開されていたんだけど、あまりの不人気で数日から数週間で公開が打ち切りとなってしまったんだ。打ち切りってよっぽどじゃん。しかもアメリカだけじゃなくて日本でも打ち切りになったんだぜ。ただそれは公開前の宣伝がうまくいかなかったり日本語吹き替えで上映されなかったことが原因だったとも言われていて、監督を務めた坂口さんも、
せっかくの映像美も字幕のせいで十分に堪能できず、吹き替えを上映しなかったことが失敗の一つだと語っていたんだ。字幕に目がいっちゃうのがよろしくなかったということね。そう、そして宣伝の失敗というのは、宣伝をメインにやっていた日本テレビが同じく、2001年に公開された千と千尋の神隠しを推していたことが原因だった。あらら、ジブリとバッティングしちゃうのは痛すぎるわね。さらにファイナルファンタジーは映像以外の部分、つまりストーリーや世界観に対しても不評で、映画を見に行った人たちはみんな魔法やチョコボの世界を期待していたのに、映画に登場してきたのは銃を撃ちまくる軍人たちだったんだな。何それ、全然ファンタジーしてないじゃん。だから退屈すぎて寝そうになった。見終わった後何も残らない。雰囲気だけの映画、内容は覚えてないけど映画館がガラガラだったのは覚えています、といった感じの感想も多かったんだ。これまた散々な言われようね。それで大赤字になったスクウェアはその後どうなったの？社長が辞任した後ソニーコンピュータエンタテインメントの資本参加を受け、2003年にはエニックスと合併してスクウェアエニックスとなったんだ。そしてそれはエニックスによる救済措置だったのではないかと世間では囁かれていた。ただその頃はもうファイナルファンタジー11のヒットもあったりで、スクウェアの経営状況はかなり良くなっていたとも言われているぜ。でもタイミング的に映画の失敗が影響してたんだろうね。会社が傾くほどの赤字になったわけだし、影響が全くなかったっていうのはありえないだろうな。せっかく張り切って映画を作ったのに、なんだかちょっと気の毒な話だね。それじゃ次行くぜ。お次は2000年に公開されたアメリカの SF 映画、バトルフィールドアースだ。この映画はアメリカの宗教団体であるサイエントロジーの創始者で、SF 作家でもあるエルロン・ハバードが1982年に書いた小説が原作となっているぜ。それって確かジョン・トラボルタの映画だよね。つくよはほんと映画に詳しいな。そう、監督はロジャー・クリスチャンっていう人だったが、制作と主演はサイエントロジーの信者でもあったジョン・トラボルタだったぜ。そして原作を書いたのが宗教団体の創始者ということもあって、宗教を宣伝するための映画という一面もあったんだ。だから日本でいうと幸福の科学が発表している映画みたいなものだな。まさかそんな感じの映画だったとは。とは言っても内容的には完全に SF 映画って感じで、体長が3メートルもあるサイクロジンによって地球がわずか9分で壊滅させられ、それから人間たちは1000年もの間山奥で原始人のような暮らしをしていたが、サイクロジンがわずかに生き残った人間たちを調教し完全なる地球植民地化を目論むっていうストーリーなんだ。そこから人類の存亡をかけた戦いが始まるってわけね。ああ、だけどその内容は突っ込みどころが満載で、例えば1000年も置き去りにされていた戦闘機なのに燃料もちゃんと入ってて使えちゃうとか、地球人のことを知能が低いとバカにしているサイクロジンがちゃんと図書館まで人間を連れて行ってあげていろいろ知識を教えてあげたりするっていうな。サイクロジンめちゃくちゃ親切じゃん。人類の存亡がテーマという壮大な SF 作品のはずなのに緊張感も全くなく、主演のジョン・トラボルタもコスプレをしているようにしか見えないし、ストーリーの展開も有名な映画からパクったようなものがこれでもかと出てくる。そして最大のツッコミどころはそんな内容なのに原作に忠実だというところだ。何それ逆に面白いわね。この映画は公開された2000年にその年の最低だった映画を決める祭典、ラジー賞においても最低作品賞、最低主演男優賞など主要7部門を総なめにし、2010年には2000年代の最低映画賞にも選ばれたんだぜ。もはや伝説クラスじゃないですか。そしてそんな感じだったからもちろん SF 映画が好きな人たちからも酷評され、アメリカでは過去10年の興行成績でワースト2にもなったんだ。なんだか逆に見たくなってきたよ。それじゃもっと見たくなる情報を追加するぞ。なんと映画の公開から10年が過ぎた頃に脚本を書いた人が新聞で謝罪したんだぜ。はい、これすぐに見ます。興行的にも制作費7300万ドルに対して興行収入が3000万ドルと見事な大赤字を叩き出し、制作会社のフランチャイズピクチャーズは窮地に追い込まれ、さらにその会社は投資家からお金を集めるためにわざと映画の予算を増やしたと訴えられたりもして2007年に倒産することになったんだ。訴えられるってダメ押しすぎるわね。お次は1946年に公開されたアメリカ映画、素晴らしきかな、人生、だ。この映画は監督がフランク・ケプラで、出演していたのはジェームズ・スチュアートやドナ・リードだったぜ。今度は随分古い映画なんだね。モノクロ時代の映画だったしな。ちなみに日本では1954年に公開となっていたぜ。映画の内容を簡単に言っちゃうとタイムリープ、いわゆる時間を移動しちゃうタイプのストーリーだ。
おお、タイムリープの映画といえば2005年に公開されたバタフライエフェクトが有名よね。内容は全然違うけど大きいジャンルで言うとそっち系ってことだな。この映画はジェームズ・スチュアートが演じるジョージ・ベイリーが、自分が存在しない世界から現実の世界に戻って生きることに歓喜する、っていう話で、人生の素晴らしさや現在の幸せに気づきなさいといったメッセージを、感じることができる感動作となってるぜ。あれ、なんだかもう泣きそうなんですけど。終盤になると感動が押し寄せ映画を見終わった後には幸せな余韻に浸ることができるしな。いい映画って余韻が残るもんね。だから生きることにちょっと疲れちゃってる人には特におすすめの映画だ。アメリカでは毎年クリスマスの時期になると必ずテレビでも放送されていて、今ではクリスマス映画といえばこの作品と言われているほどなんだぜ。70年以上も愛されてるってすごいわね。だけどそれほどの名作なの。1946年の公開当時は興行的に失敗という結果になっていたんだ。それは公開当時だけ失敗していたってこと？そうだ。制作費が280万ドルで興行収入は420万ドルと最終的には黒字となったんだけど、アメリカで公開された当初は興行的に大失敗の状態で、負債を抱えた制作会社のリバティフィルムズは1947年にパラマウント映画の参加となり、その後経営状況が回復しないまま1951年に廃業することになったんだな。そんなスタートだったのに今では名作になってるってなかなかすごい流れね。そんな流れになったのはテレビの影響で、1970年頃からテレビで放送されるようになって、アメリカ国内でどんどん人気の映画となっていったんだ。ってことは時代的にきっとみんな映画の存在を知らなかっただけなんだろうね。多分そんな感じだったんだろうな。個人的に最近ちょっと感動が足りてないんだよな。それならこの映画はぴったりだと思うぜ。それじゃもう終わりにしない、早く見て感動を補充しないとだよ。まだまだこれからだぜ。お次は1980年に公開されたアメリカ映画の天国の門だ。この映画は1978年に公開された映画ディアハンターで大成功したマイケル・チミノが大きな期待を受けて監督と脚本を務めた作品で、日本では1981年に公開されたぜ。あーなんか聞いたことあるかも。確か西部劇みたいなやつじゃなかったっけ。そうそう、舞台は19世紀のアメリカで、西部開拓時代の牧場主と移民の戦いを壮大なスケールで書いた作品となっている。ただその戦いは実際に発生したジョンソン軍戦争を題材にしたものとなっているが、実際は映画のような激しい戦いは起きていなかったとされているぜ。でも西部劇ってことはテンポも良さそうで面白そうじゃん。そう思うよな。でもこの映画はテンポがめちゃくちゃ悪いことでも有名なんだ。その理由は時代の雰囲気を見せるためにたくさん時間を使っているからで、そのせいでストーリーに関係のないシーンも多くて話がなかなか進まないんだな。ああそっち系か。日本の映画でもそんな感じのやつって結構あるよね。風景だけのシーンがひたすら続くやつとか。天国の門もまさにそんな感じで、最初に編集された段階では西部開拓時代を強調するようなシーンが多すぎて、5時間以上もある映画になってたんだぜ。うわぁ、それはさすがにやりすぎでしょ。そんな感じになっちゃったのは監督のこだわりが強すぎた結果だったそうだ。そして制作会社のユナイテッドアーティスツがこんなんじゃ1日に何度も上映できないから、制作費が回収できないと訴え、5時間以上だった作品がまずは3時間半ぐらいの長さにまでカットされたんだ。え、まずはってことはまさか。その状態でプレミアム公開がされたんだけど、それでも長すぎると評判が悪くて今度はさらに、2時間半にまでカットされて一般公開となったんだ。最初の状態から半分以上もカットしちゃったら内容も破綻しちゃうんじゃないの？もちろんさすがにそうなったぜ。大幅にカットしたことで、構成も破綻しストーリーの起伏も弱まりさらに退屈な映画に仕上がっちゃっていたんだ。ただ一方では全てのシーンがまるで絵画のように美しい、などと映画を評価する人たちもいたりして、映画に対する評価がはっきり分かれている感じでもあるんだな。でも興行的にははっきり失敗しちゃったわけね。そうだ。アメリカでは公開後全くヒットせずにわずか1週間で打ち切りとなり、それによってチケットの払い戻しを求める人が殺到する事態にまでなったんだ。そして制作費も撮影期間が伸びたりで予定されていた1100万ドルを大きく上回り、最終的には4400万ドルにまで膨れ上がって大赤字となったんだな。興行収入はどれぐらいだったの？350万ドルだぜ。全然じゃん。ああ、全然だ。制作費の10分の1も回収できてないしな。そして圧倒的な赤字を叩き出した。制作会社のユナイテッドアーティスツは経営危機に追い込まれ、
スーパーマンで失敗した制作会社と同じように、メトロゴールドウィンメイヤースタジオが、救済する形で統合されることになったんだ。この映画は見なくてもいいかな。でも撮影や美術の美しさには定評があって日本やヨーロッパでは割と人気だったりもするんだぜ。そうなんだ。テンポの悪い西部劇ってある意味ちょっと気になるかもね。とりあえず一旦保留にさせていただきます。それじゃ次行くぜ。お次は1980年に公開されたレイズ・ザ・タイタニックだ。この映画は監督がジェリー・ジェイムソンで、クライブ・カッスラーのベストセラー小説を映画化したものだぜ。タイタニックってあの船のタイタニックのことかしら？そう、沈没したタイタニックを引き上げるっていうストーリーの映画なんだ。あれ、沈没した後の話なんだ。ああ、核抑止力システムに必要な希少鉱物が沈没したタイタニックに積まれていたことがわかり、国家の存亡をかけて海底4000メートルに沈むタイタニックの引き上げに挑戦するっていうストーリーだぜ。へえ、なんだか面白そうじゃん。そのタイタニックを引き上げるシーンは圧巻で、今でも劇場でもう一度見たい、昔の映画だけどそのシーンは今見てもすごい、と言われているほどなんだ。だけど内容の方は原作の小説をかなり端折った感じになっちゃっていたんだな。小説とはどう違っていたの？小説では東西冷戦を背景としたスパイアクションとなっていたが、映画ではその要素がほぼゼロな状態となっていて、他にも人間ドラマやソ連軍、ハリケーンの襲来などの話もカットされていたりでタイタニックと、希少鉱物を探すだけの内容になっちゃっていたんだ。パニック映画みたいな感じなのかな？映画が公開された時はそんな感じで宣伝もされていたが内容は割と地味で、話のメインとなる希少鉱物をめぐるサスペンスもいろいろカットされていて、あまり盛り上がらないんだな。そんなにカットしちゃったのは何か理由があったのかしら？ああ、単純に予算が足りなくて原作のストーリーを再現できなかったらしい。そして原作者であるクライブ・カッスラーも完成した映画に対して、お粗末な映画になり果てたと語っていたそうだ。制作費はどれぐらいだったの？4000万ドルだぜ。いやー、そんな金額でも足りなかったんだ。そして興行収入は700万ドルという結果だ。うわー、これまた全然じゃん。映画の制作会社はイギリスの総合メディア会社である ITC がアメリカで映画を配給するために、設立した AFD 社だったが、レイズ・ザ・タイタニックの大失敗によって、その AFD 社はユニバーサル・ピクチャーズに売却されることになったんだ。ちなみに映画は最低の映画を決定するゴールデン・ラズベリー賞で、最低作品賞にもノミネートされていたぜ。日本でも公開された映画なの？日本では1981年に公開されて外国映画の興行成績でその年の第4位となっていたぜ。お客さんはそこそこ入っていたのね。ああ、ただ映画は正月映画としてとても期待されていたが、観客動員数もあまり伸びず期待外れな結果となっていたようだ。でもタイタニックの引き上げシーンはちょっと見てみたいかも。映画はそのシーンを見るだけでも価値があるとまで言われているから見て損はないと思うぜ。オーケー、今度見てみるよ。ってことでお次は2007年に公開されたアメリカ映画、ライラの冒険黄金の羅針盤だ。この映画は監督がクリス・ワイツで、イギリス人作家のフィリップ・プルマンが書いた世界的ベストセラーのファンタジー小説、ライラの冒険が原作となっているぜ。ライラの冒険って確か三部作だったよね。そう、だからこの映画は三部作の第一部を実写化した作品で、ストーリーは動物の姿をした守護精霊のいる世界で子供たちの失踪が続き、12歳の少女ライラが失踪した友達を探しに行くっていう感じだ。映画が公開された頃はハリーポッターやロード・オブ・ザ・リングなど、ファンタジー映画がブームになっていた時で、ライラの冒険も大きな期待を受けて公開がスタートしたんだな。ニコール・キッドマンも出演していたような。ああ、コールター夫人として出演してたぜ。そしてライラを演じたのは、イギリスの女優ダコタ・ブルー・リチャーズだ。私はまだ見てないんだけど評判は良かったのかしら。ファンタジー映画は好きじゃなかったけどこれは楽しく見れた。世界観に引き込まれてワクワクしたなど好印象だった人も多かったみたいだな。だけど三部作の一発目ということもあって話の展開があまりないまま、クライマックスを迎える感じだったから、続編を意識した構成になっているところにちょっと残念だと感じる人たちもいたようだ。あれ、続編の映画なんてやってたっけ？そう、やってないんだな。つまり映画は第一部だけ公開されて続編の制作は打ち切りとなっていた。まずは2008年に続編の制作を無期限で延長することが決定され、その理由は世界的な金融危機となったリーマンショックの影響だったとも言われている。そして2009年には続編の制作を断念したと発表され、その時は子供に対して、
無神論を奨励する映画だと北米カトリック連盟がボイコット運動をしたことが理由だとしていた。だから続編の制作が消滅したのは不況と宗教的な批判。その二つが原因だったと言われているんだ。へえ、そんな感じだったんだ。それで映画は興行的に失敗だったの。いや、映画は1億8000万ドルという莫大な予算で制作されたが、興行収入は世界で3億7000万ドルと大成功だったぜ。だけど制作会社のニューラインシネマに入ったお金は7000万ドルだけだったんだ。え、残りの3億ドルはどこに行っちゃったのよ。というのもニューラインシネマは北米以外の版権を売却していて、北米での興行収入が予想していた金額より伸びなかったせいで、そんな結果に終わっていたんだな。そして13日の金曜日やファイナルデスティネーション、ロード・オブ・ザ・リングの3部作なども手掛けたニューラインシネマは経営が苦しくなり、2008年にワーナー・ブラザーズに吸収合併されることになったんだ。続編を期待していた人たちにとっては残念すぎる結果になっちゃったんだね。でも2020年にダーク・マテリアルズ黄金の羅針盤というタイトルでライラの冒険がドラマ化されているんだ。そのドラマ版はダークファンタジーな仕上がりとなっていて、物語の深掘りにもじっくりとされているから、その世界観にハマる人たちが続出して大ヒットとなったんだぜ。へえ、ダークファンタジーってなんだか面白そうね。これは絶対見てみたいよ。それじゃラスト行くぜ。最後は1995年に公開されたアメリカ映画、カットスロートアイランドだ。この映画はダイハードニアクリフハンガーなど、大ヒットアクション映画を手掛けたレニー・ハーリンが監督をやった海洋アクション超大作だぜ。おお、そんなすごい人が監督をやってた映画だったんだ。ストーリーは財宝をめぐる海洋冒険ロマンといった感じで、当時40歳に近かった女優のジーナ・デイビスが女海賊のモーガンとなって、体を張ったアクションも演じているぜ。あの女優さんってそんなお年だったんだ。これは意外すぎる。つくよはこの映画を見たことがあるのか。うん、おばあちゃんと一緒にテレビで見たことあるよ。それはおばあちゃんの感想が気になるところだな。おばあちゃんは私もちょっと海賊になってみようかなって言ってたよ。ちょっとコンビニ行ってくるみたいな言い方ですごいこと言ってるな。テンポもいいし普通に面白い映画だよね。ああ、いかにも海賊ものっていう感じのありがちなストーリーでわかりやすい内容だしな。映画を見た人たちからは女海賊がかっこいい、肩の力を抜いて楽しめる娯楽映画、爆発がド派手でダイハードみたいだった、みたいな感想も上がっていたようだぜ。確かに爆破シーンはすごい迫力だったよ。しかもあれって CG じゃないでしょ。そうだぜ。実物大の海賊船を爆破して撮影されていたんだ。だから制作費も9800万ドルっていうとんでもない金額になっていたんだな。え、それって100億円以上ってことじゃん。そんな制作費になったのは監督のこだわりが強かったせいだとも言われていて、監督はことあるごとにセットが気に入らないと作り直しを指示したり、常に3台のカメラで撮影して膨大な量のフィルムを浪費していたという。さらには100万ドルもかけて脚本の書き直しまで指示していたそうだ。つまりその監督はやりたい放題な人だったわけね。みたいだな。だから撮影途中に撮影監督だった人をはじめ、20名ほどのスタッフが現場を去ったという話もあるんだ。あとそんなキャラの監督が原因だったのかはわからないが、トム・クルーズやキアヌ・リーブスなど10人以上の俳優が出演オファーを断っていたそうだ。ほほう、で、9800万ドルも使って作った映画の興行収入はいかほどだったの？ 1000 万ドルだ。嘘でしょ。嘘じゃないぜ。9800万ドル使って1000万ドルだ。これはひどすぎる、1割ぐらいしか回収できてないじゃん。そうだぜ。でも映画の評価はそこまで悪くなかったみたいだし、どうしてそんなことに。大赤字になったのは制作費がとんでもないことになったのが一番の原因だが、興行収入を伸ばせなかったのは映画が公開される前に、制作会社のカロルコピクチャーズが倒産していたからなんだ。え、公開前に倒産しちゃってたの？ああ、映画の制作費がとんでもないことになって倒産しちゃっていたんだ。だから公開前に映画の宣伝もちゃんとできなくて大赤字となったんだな。ちなみにあのギネスにも最も興行赤字が大きい映画として登録されて、その記録は現在まで破られていないそうだ。宣伝ができないって映画の興行にとってきっと致命的なことなんだろうね。映画の興行において宣伝がどれほど大事なものなのかがよくわかる話でもあるな。制作費が大きくなったことと宣伝ができなかったことのダブルパンチで、ひどい結果になっちゃったんだね。はい、というわけで今回は制作会社が倒産や消滅しちゃうほど失敗した映画を紹介してみたぜ。失敗といっても映画そのものは悪くないっていう話もあったね。制作費や宣伝とかいろんなことが原因で赤字になっていたりもするってことだな。
見てみようかなって思ったやつもあったし。映画は見る人によって評価が変わるものだし、そこが面白いところでもある。だから今回紹介したやつを見たことがある人はぜひ映画の感想をコメントに書いてほしいぜ。私も見るか見ないかの参考にしたいので皆さんコメントお待ちしております。ってことで映画といえばちょっと前に大炎上した映画っていうのも紹介してるから。失敗とはちょっと違う映画の話に興味がある人はよかったらそっちもチェックしてほしいぜ。というわけで、ご視聴ありがとうございました。